ばあちゃんが生きてたら今年で100歳か。どうか今日も一日見守っていてください。よし。あっ、もうこんな時間。おじいちゃん行ってきます。おお、千里、今日お母さんおらんでな、お店手伝えんか。と、ごめん、今日は用事があるの。それじゃあ。ああ、これ千里、お弁当忘れとるぞ。おっと、そうだった、ありがとう。やれやれ、相変わらずじゃな。ちさ、まだ？私部活あるんだけど。おかしいな、今日は来るはずなんだけど。んじゃま、私はお先に。そんな、マリちゃん待って。あ、来た。やっぱり思った通り、毎週金曜に来るんだよ。ちいさ、毎週毎週眺めてるだけじゃん。あんたそれでいいの？いいって何が？だからさ、あるじゃん、もっとさ、積極的に話しかけるとか。そんなの無理だよ。あのなよなよしたののどこがいいのかはわかんないけどさ、そういうのって後々後悔とかするんじゃないの？でもクラスも違うのに、私のことなんか知ってるはずないし。またそうやって弱気になる。話すどころか声もかけらないとかありえないから。マリちゃん、もう一緒に出ていたのに。わっ、危なかった。積極的にって言ったってさ、私にはそんなのできっこないよ。あ、何これ、すごく古い本。あ、ロワジーってうちの店の名前と同じだ。それに牧村。私は小説家を志す一人の知らない物書きであった。ある日、原稿を書くため近間のカフェを訪ねた時のこと。私は一人の女性と出会った。これから始まるは私と彼女の物語。しっかり震災。あれ、この人は。お店の前で倒れとったけえね、うちで様子を見よったんよ。エロを心配したんじゃが、へかったわ。どういうこと？私確か図書室で本を読んでて、それからどうしたっけ？それにこの人の顔。おいじゃが、まあハイカラな服着とるね。どこかで見たような。誰だっけ。とりあえずマリちゃんに。あ、嘘、繋がらない、なんで。あ、そうだ、外なら。これ、どうなってるの？あ、思い出した。ひいおばあちゃんだ。